今回は低予算で効果的に雨漏りを修理する方法について解説します。雨漏りは住宅にとって大きな問題で、放置すると天井や壁にシミやカビが発生するだけでなく、建物自体の構造が損なわれてしまいます。しかし、業者に頼むと費用がかさむため、自分で修理できる部分は DIY で対処したいという方も多いでしょう。今回は DIY でできる雨漏り修理のポイントや、専門業者に頼むべき場合についてご紹介します。まず、雨漏り修理の第一歩は、原因を特定することです。雨漏りの原因には、屋根の瓦やトタンの破損、外壁のひび割れやシーリングの劣化、窓枠や防水層の不具合など、様々なものがあります。これらの原因を早期に特定することで、修理費用を大幅に抑えることができます。雨漏りの兆候としては、天井や壁にシミができたり、カビが発生することが挙げられます。こうした兆候を見つけたら、すぐに原因を確認し、修理に取り掛かることが大切です。DIY での雨漏り修理は、比較的簡単な作業であれば自分で行うことが可能です。例えば、瓦のずれや外壁の小さなひび割れは、市販のコーキング剤や防水テープを使って補修することができます。防水テープは特に便利で、ひび割れや隙間を塞ぐことで一時的な修理として非常に効果的です。また、コーキング剤を使ってシーリングを修復する方法も、初心者でも手軽に行える DIY 修理の一つです。ただし、DIY 修理を行う際には、安全面に十分注意する必要があります。高所での作業は非常に危険を伴うため、無理をせず、安全に作業できる範囲で行うことが大切です。また、DIY 修理はあくまで応急処置であり、根本的な解決にはならない場合もあります。雨漏りの原因が複雑であったり、広範囲にわたる場合には、専門業者に依頼することをお勧めします。では、どのような場合に専門業者に依頼すべきかについても説明します。例えば、雨漏りの原因が特定できない場合や、高所での作業が必要な場合、また、広範囲にわたる雨漏りが発生している場合は、プロの手を借りる方が安全で確実です。プロは専門的な知識と技術、そして専用の工具を使って、確実に修理を行うことができるため、再発のリスクも低くなります。DIY 修理と専門業者に依頼する場合の費用についても触れておきます。DIY 修理の費用は、補修材やコーキング剤などをホームセンターで購入すれば、数百円から数千円程度で済むことが多いです。一方で、専門業者に依頼する場合は、修理の規模や内容によって費用が大きく変わりますが、数万円から数十万円が一般的な相場です。広範囲の修理や足場の設置が必要な場合には、さらに費用がかさむこともありますが、その分、確実な修理が期待できるというメリットもあります。最後に、雨漏りの再発を防ぐためのメンテナンスについてですが、定期的に屋根や外壁、雨どいの点検を行いましょう。特に屋根の瓦のずれやひび割れ、外壁のシーリングの劣化などは、年に1回程度のチェックで早期発見が可能です。問題を早めに見つけて対処することで、大規模な修理を防ぐことができ、結果的にコストを抑えることができます。まとめとして、雨漏りは放置すると深刻な問題を引き起こしますが、早期発見と適切な対処によって、低予算でも効果的に修理できることがあります。DIY でできる部分は自分で修理し、必要に応じて専門業者に頼ることで、大切な住まいを守りましょう。また、定期的なメンテナンスを欠かさずに行うことで、雨漏りの再発を防ぎ、建物の寿命を延ばすことができます。